こんにちは、プリンセスモナコです。今日はね、ニンニクの醤油漬けしたいと思います。お願いします。ニンニクのね、栄養をね、醤油に移して、でその醤油を料理とかに使いたいと思いますよ。でニンニクはね、これいただいたものなんですけど、これを皮むいていきたいと思います。このニンニクはね、こんな大きな一粒になってるんですよ。普通はね、6個とかついてるんです。6個とかに分かれて、6個とか7個とかに分かれると思うんですけど、これは1個なんですよ。それでこっち側と、こっち側だ、大丈夫でね、傷のあるとこと取っていきたいと思います。はい、これくらいでいいかと思います。この瓶だからね、ちょっとこれ汚れ、なんとなく汚れてるので洗いますね。ちょっと布巾で水気を取りますよ。そしてちょっと傷んだようなところを取って、ちょっとこれ大きすぎるので、エキスが出やすいように4分の1個に切って、熱湯、じゃあ普通消毒した瓶に入れていきます。ね、洗って拭いて水気を取って、傷んでないか確認して、これは3個ぐらい、おいしょに切りましょう。あ、割れちゃった、おいしょ。醤油漬け前にね、ちょっとだけ熱湯に通すこともできると思うんですけど、ニンニクはね、栄養があるから、なるべく栄養のあるエキスを逃がさないように、このまんま瓶に入れていきたいと思います。1週間とか、1週間じゃ無理だよね、きっと2週間ぐらい、10日から2週間ぐらいしたら、醤油使ったり、ニンニクを料理に使ったりしたいと思います。使い道はね、いろいろとあると思いますよ。ニンニクそのまんま食べてもいいしね、体にいいと思います。お湯にもつけないのでね、もうエキスがバッチリ。もうちょっと入れようかな。もう少し入りそうなので、もうちょっと入れます。水で洗って、水気を取るように拭いていきます。これは小さいから、このまんまでね。
はい、薄皮も取りましたよ。よいしょ。水気を取って、あ、これはこれでいいね。もういいでしょう。はい、ニンニク、ちょっと大きいニンニクでしたが、そして醤油を入れます。醤油も煮たりしないでこのまま使いますよ。はい、これで締めますね。はい、もう終わりました。簡単。ニンニクをね、洗って皮も薄皮も土も落として、お水で洗って、布巾で水気を取りました。そして消毒した瓶に入れて醤油をねたくさん入れましたよ。浸るまで。これで10日から14日ぐらい冷蔵庫で保存して、それからニンニクを料理に使ったり、醤油も料理に使ったりしたいと思います。今回はね、ニンニクも生のままそのまんま、お湯に通さないで使いました。ニンニクのエキスが出たらもったいないしね。はい。ニンニクの匂いプンプンします。今日はニンニクの醤油漬けしました。2週間後ぐらいに使いたいと思います。はい、ありがとうございました。プリンセスモナコでした。